じゃあ、さあ今回ですね、はい、今何かと話題の e スポーツ、うん、出ましたね。我々もいろいろパワープロやってるとか、作りましたね、プロスピンにね、ちょっと物申したりとかありましたけども、はい、今このやっぱもう世界的に e スポーツがすごいもうこの認められてきて、はいはいはい、一つのスポーツとして、いやすごいよね、すごいことになってるじゃないですか。ヨーロッパの方はすごいらしいな。すごいらしいですよね、本当に。もうそれでもうお金をもらうようなプロの方もいるよね。プロの、まあ、選手って言っていいんですかね、うん、方もいると。でそんな中ですね、はい、今日本で、この e スポーツをですね、学校の正式な部活として採用しようと検討を進めている公立高校があるという、はい、なるほど、はい、じゃあさ、はい、ちょっと待って、はい、名電から聞くよ、はい、お前賛成反対どっち？まあ自分は賛成ですね。面白いかなと思います。あ、賛成、はい。まあそうですね、まあ、やっぱりゲームっていうのがあるんで、うん、それを部活にするってなるとどうなんだろうっていう気持ちはやっぱり若干ありますね。じゃあ反対な、まあ、反対寄りですかね。反対ってまでじゃないですけど、はい、ちょっとやっぱり俺は賛成だ。ああ、だってもうそうやって時代が流れてくるんだもん。そうですね。だからそれをいち早く取り入れるか取り入れないかっていうのはさ、はい、やっぱそれ 大事なことだと思うけどね、うん。だからその e スポーツってついてるんだからさ、はい、もうそれで成立してるわけでしょ、スポーツが、はい、いや、いいじゃん、それダメなの。いや、もうだから取り決めだよ、はい、例えばそこで爆死性のものが発生するとかさ、はいはい、あ、勝ったらいくらとか、はい、だからそういうことは良くないけど、うん、ちゃんと健全にさ、はい、まあ、例えば全国大会ももうあるわけでしょ、そういう、まあそうですね、世界大会世界大会ぐらいがあるわけでしょ、はい、それを目指すための育成をするとかさ、うん、何でも世界一になったりとか日本一になれることって例えばないよ。ゲームだから、はい、スポーツだから、はい、学問だからって、はい、何の隔たりもないんだよね、そういうこと、うん、ところって、うん、でそこで日本一になれる、それを取った時の感動だとか、はい、取れなかった時の悔しさだとか、はい、それはどれを取っても共通するもんだと思うんだよ、はい、それなぜかというと、それによっての努力はしてるよ、みんな、うん、考えたりだとかさ、ゲームしながら、いや、もうちょっとこういうところをこうやって攻めた方が良かったのかなとかさ、ね、はい、だから俺はいいと思う。そうですね。だからその風紀が乱れるとかさ、はい、そのゲームをやりに学校に来てるんじゃないかとかさ、うん、そういうことが特に怖いわけでしょ。まあそうですね、だからそういうので結局賛否両論出てるんだと、実際、うん、はい。でもこれはさ、はい、やってみなきゃわからないし、はい、でもそうやってやりながら規約をちゃんと決めていけばさ、まあ、なるほど、いいと思うんだけど、ね、うん、そうですね、うん、どういう練習するんですかね。ゲームやるそれとこう、ここの反応を鍛える。聞いた話によると、格闘ゲームのその e スポーツの選手の人は7、8時間なんか下蹴りの練習ずっとやってるみたいな、そういうふうにそこだけをずっと野球で素振りみたいな、もう永遠やってるみたいな。いや、それも努力じゃん。そうですよね。すごいですよ、7、8時間できないよ。同じやってるんですよ、そこだけ、そのパターンをずっと。でも今世界的なものになってるんで、やっぱりこっからっていうのは確かに部活で取り入れて、まあ、この日本 の, その e スポーツのレベルを上げていくっていう意味ではもちろんいいんじゃない、いいですね。しかも家でもできるんで、うん、そのまあ確かにね、授業終わって帰って、うん、オンラインでやってるんですね。それは部活になる、自主練みたいな、うん、でもその何々学校を代表するにはさ、はい、そういうクラブがあって、はい、そう、代表者として行くわけでしょ、うん、いいじゃない。そうですね、うん、でお母さんとかも怒れないんじゃないですか、ゲームばっかやってるから、これは部活なんだけど。最高の効率ですよ。最高の効率。もうそれがもうちょっとやってきたからなんか。でも豊さんも解説とかで e スポーツのなんか、いや本当そうですよ。いや、まあちょっとやってみたい。そういうの面白そうですけどね。ぜひぜひ、はい、もしかしたら増えてるかもしれない。呼んでよ。お願いします。お願いします、もう相談してよみたいな。